ようこそお越しくださいました。本日のテーマは、光は世界の秘密を運び、意識はその光を曲げるという視点です。アインシュタインは、時間も空間も固定した箱ではなく、しなやかな布地であることを示しました。世界は硬いブロックではなく、意志と視点によって曲がり、変わり、流れる。意識は現実に影響を与える、その科学的革新が今の私たちの魔法の理解へ続いています。現実は動く。そしてあなたは現実を動かす側に立てる。アインシュタインは物質の奥に潜む光の言語に触れました。光は粒であり、波である。人の意識も粒、つまり個であり、波は場であります。直線の常識を捨て、曲線の宇宙へ。常識とは、18歳までに身につけた偏見のコレクションである。宇宙は直線を描かない。曲線、螺旋、振動。今日、あなたの内側に一つの曲率が生まれます。高速は宇宙の最大値。しかし、アインシュタインは言いました。知識よりも想像力が重要だ。意識は光に触れ、意図は未来を静かに曲げる。祈りは届く。意志は時空を震わせる。重力とは、存在が空間に刻む意志。あなたの意志も未来を引き寄せる重力です。静かな確信が最短の道になります。今日の小さな決意は高速を越えて未来へ届きます。光よ、私の視界に曲率を与えてください。想像力よ、私を未来へ導いてください。意志よ、現実を優しく書き換えてください。私は光の曲がりを受け取る存在。私は未来を引き寄せる重力となる。光は想像力、空間は思考、重力は現実化。ここからはアインシュタインの思想にインスパイアされた音の儀式です。
それではまた次回。
ごきげんよう。